それでは、ラフ下絵を終えましたので、ツールバー右から2番目のレイヤーをタップして、6のレイヤーを選択タップして閉じます。それではいよいよ長縄で描きますので、ツールバー一番左のツール選択ボタンをタップして、上から3番目の投げ縄を選択閉じます。続いて投げ縄ツールボックスの青色の中央の追加ボタンをタップして描きます。それではまず画旬の枠の外枠を描きます。このように外枠を全部覆いました。続いて中を削除するために、ツールボックス青色の一番左の減算ボタンをタップして内枠を引きます。そうすることによって枠が出来上がります。このようにしますと枠が出来上がります。それでは引き続き中の文字をくぐりたいと思いますので、青色の中央もボタンをタップして描いていきます。それでは画旬の画を続いて口の枠を作りたいと思いますので、青色ボタンの一番右の減算を押して中を削除します。このようにしますと口の枠ができます。続いて貝という字をくくりたいと思います。このようにくくります。続いて点を2つ。次に画旬の旬続いて火を枠を作ります。
このようにして長縄ツールボックスの機能を有効に使って、文字を選択して仕上げます。